逆に通な遊び方っていう、荒いの。パウダーがないっす。今日は雪予報だったんですけど、まあ、あいにくの晴れというか雪が降ってないんで、まあ、荒井ってどういうスキー場っすか？でけえ。でけえ。そうだね、でかいし、やっぱこうパウダーが有名じゃん。冷やしててのコース多くてみたいな。うん、そうっすね。けど逆に圧雪コースも面白いんじゃねみたいな。ああ確かに。そう、なんかこうみんなやっぱり雪降った時狙ってくるけど、あえて雪降ってない時に来て楽しめるとこ教えちゃおうかなみたいな、探しながら。危ないじゃん、冷やすって。危ないですよ。危ない。危険。安全にね、この圧雪されたコースを楽しむってのが、逆に通な遊び方っていう、荒いの、教えちゃおうかなって。はい、全然ローカルでも何でもないですけど、まあ、妙高ローカルとして。やっぱりどのゲレンも知っとかないとですね。そうですね。はい。ってことなんで、ちょっと、行きましょう、ゴンドラへ。はい、とりあえずこのリフト乗って、まあ、このコースとか向こうのコースとか一応圧雪バーンだから、そんな感じで行きましょう。なんか圧雪がいいんかわかんないけど、なんかすごいエッジが噛む、カービングが気持ちいい。いいね、全然いいね、圧雪コース。いい感じでしたね。ね、なんか端っこも結構飛べる場所あったし、次あっち行きましょう。おい、はい、じゃあね、もう一本奥のコース行きましょう。おい、圧雪コースも楽しめるぞと、新井は。でもめっちゃすごくない？こうやって壁めっちゃ続いてるんだよ。すげえですね。アンコール行きましょう。
壁天国だったね、今ね。めっちゃ壁天国だったからさ、まあ今日ちょっと降ってないから荒れてたけど、なんか降った時とか全然さ、この真ん中のコース圧雪されてるからそこでスピードつけれんじゃん、でスピードつけて壁の方行って飛んでとかさ、超おもろそうだよね。春も楽しそうっすね。ね、春いいね。てかまあ全然荒れてたけど今もおもろかったしな、なんかこのさ、壁遊びってめっちゃスノーボード上手くなる要素詰まってるじゃん。そうっすね。エッジトゥエッジの切り返しとか、なんかこうどこに飛んでどこに着るとかこう考えてとかさ、そういうのがなんかめっちゃできるからいいかもね。こっち結構いいね、おすすめ。あっちの林道、そうっすね、超楽しい。結構ヒット数もあって、うん、そうだね、めっちゃヒットできるね。なんか自分でこう考えながらさ、あのライン行こうかなとか、あそこから飛んだらあそこに行けそうだなとかさ考えれるから超いいね。いいですね、あれは。やっぱ地形豊富だね。なんかやっぱりそのみんな冷や施設の方に気を取られがちじゃん。ノートラック戦争にハマりがちだけど間違いない。いや違うんだぞと、2は。そうですね、2はね、やっぱりこうコースあくまでさ、みんな並ぶじゃん、ゲート開くまで。違うんだよ。違いますね、こっちなんだよ本当は。あっち、そう、本当はこっちだから、もう荒いわ。でまあね、こっち側の最初滑ったコースも結構開けてたから、多分カービングとか超気持ちいいね。シャドウも結構いい感じにあるし、スピード乗ってましたもんね。そうだね、結構いいスピード乗ってたから超気持ちよかった。こっちのコースはそんな感じかな。まあおすすめは一番奥のあの林道の方かな、超面白い。これだね、アンコール。最初滑ったのがビーフリーだ。そうですね。じゃあちょっとこれでトップ2ボトムしちゃう。トップ2ボトム、ぐわーって圧雪コース、トップ2ボトム一発やりますか。やっちゃいましょう。ここね、超面白いから、この妙高ロングラン、これですね。妙高ロングランしちゃうから。やっちゃいます、ね、やっちゃうから。このね、廊下から飛んだりってのがすげえ面白くて、行っちゃいましょうよ。行っちゃいましょう、はい、お願いします。みんなさ、雪降ったら絶対こっち行くじゃん、こちら。絶対行くっしょ、ここのリフト降りてすぐのとこ、リフトで、ね、もう雪降ったらすぐこっち行っちゃうじゃん、みんな。全棚ボール、違うんだよ、分かってない。本当は、本当はどこ行く？すぐこっちだから。2はこっちに行くんですね。こっちですよ、こっちでトップ2ボトムですよ。行きましょう、レッツゴで、走れなかった。次のエリアです。中級者、中級者、中級者、
ずワックス塗ってもらっていいですか。全然追いつけないの。もう全然離されちゃって大丈夫ですこれ。じゃあ行きましょう。いい距離。うん。しかもなんか緩急はちょうどいいね。急なとこもあればなんか緩いとこもあるっていう。しかも壁天国。うん。やばいねあれ。最高ですね。うん、なんかスノーボード上手くなる。うん。いろいろできる。そう、壁遊びしてで廊下から飛んだりもしてみたいな。今全部右右来たじゃん。うん。ずっと右。今度途中あの左とか入ってる。はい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 。ちょっとそっちの様子もちょっと見に行きましょう。行きましょう。ウィス。俺さ、はい、思ったことあんだよね今日来て。何ですか？何だと思う？全然わかんない。わかんない。なんか気づかない。このスキー場、このスキー場、わかんない、でかいことしかわかんない。わかんない。あ、もう初級者だね。初級者ですか。ゲレンデを見る目がないですね。嘘。リフト係の人、ゴンドラの人、まあ、作動の人、みんな挨拶が気持ちいい。ああ、確かに。すごくない？なんか徹底してるっていうか。絶対言ってくれるっすよね。いらっしゃいとかさ、なんかこうお疲れ様ですみたいなのをさ、毎回言ってくれるっていう。なんかそれめっちゃ大事じゃない？うん、こっちも気持ちがいいっすよね。だってあの中間あるじゃないですか、うん、あの中間の人も一回開けて開くじゃないですか、絶対、ね、なんか挨拶してくれるよね毎回ね。あれはいいね。素晴らしい、うん、素晴らしい、マジでっていうのに気づきました。はい、確かに。じゃあマジで走らない、俺もいた。スノーボードなぁ、マジそうなんだよ。帰らまで走ってるな。マジで走ったい。お疲れ様でした。見て。おお。天気急に、まあ、雨っぽい雪、みぞれっぽくなってきちゃって、普通に昼ぐらいに上がろうとしてたのにさ、楽しくて、今もう2時前だからね。ちょっと楽しくなっちゃったっすね。確かに。軽くホテルの中散策する。探検する。しましょう。探検しよう。泊まったことある？ないっす。俺あるんだよ。いいな。リップ専用ロッカールーム。わあ。すげえ。おしゃんっすね。日本じゃないの？うん。何言ってんすかそれ。アメリカ。あ、これもなんか飲めるのかな。ぽいっすね。うまそう。ステーキです。歩いてるだけで楽しくない？なんかワクワクしますね。旅行に行って気持ち
晴らしい。カジュアルレストラン。韓国料理ね。ということで、俺らは風呂に行きましょう。行きましょう。はい。